かわいいね、これすごい。これ82年の、あのフェンダーボレットっていう、あのまあちょっと入門的なあれだったけど、今となるとちょっと今ないような、そうそうそう、でも年代も経ってるのでちょっと枯れてるのがね、はい、このいくつかのモデルがあったけど、こっちはこのあのハンバーガーがブリッジでハンバーガーで、ね、でこのボタンがあって、ここにはあのハンバーガーとシングルに、はい、今シングルの音で、はい、そうそうそう、ハンバーガー、はい、もっと太いでしょ、あの音圧というか音量も上がるね、うん、あ僕こっちの方が好きかな、ね、使い勝手が、ね、面白いでしょ、うん、これはだってメロディーで、はい、どっちもいいね、はい、あのシングルもハンも、うん、でこれもあのさっき話したこの入門的なモードっていうのはあの、うん、値段をあの下げるために、うん、このピックアートとブリッジが一体型になってる、うん、気づいたいすごいでしょこれあのピックアートが金属でできて、普通はこういうね、あこのこれ見えない、スティール別々のものになってるのに、うん、これが一体が面白いじゃん、面白い面白い、今気がついた、そう普通見たら分かんない、ね、けどあの、うん、これもチャームポイントの一つかなと、こういうところでコストを抑えて、そうそうそう、修練とかです、はい、ムスタングなんかもね、あのなんかミュージックマスターか、あれも修練とモデルっていうか、ビギナーモデルっていう、でもそれも同じでしょ、今となると結構ヴィンテージでかっこいい、うんうん、そうは言ってもやっぱり老舗フェンダーなんで、うん、フェンダーもいい音するよね、そうそう、この多分ピックアップもそうだけど、ネックとかもの、あのこの材料とかもいいでしょ、これ、ね、あのうん、あのいわゆるストラトン使うような、そう、いや絶対そうでしょ、ね、だ今だったらもうない感じのもので、ね、あの結構かわいいな、うん、でこの、まあ、ボディはちっちゃくて、うん、ヘッドがテレカスター風で、うんうんうん、ちょっとかわいいなと、いいね、うん、このしかもプッシュボタン、これいいよ、面白いじゃん、マッキングね、すごい頼りがりやなの、うん、でもやっぱフェンダーらしさが残ったよ、うん、面白いでしょ、フェンダー普通はね、例えば3つのピックアップあるでしょ、うんうん、それ の, あの、うん、切り返したりするけど、うん、もう1個だけで単純だけど、このボタンがあると、うん、バリエーションがね、ちょっとあの、うん、様子がいろいろ変えられるかな、面白いな、ソウルのカッティングとかバッチリじゃないですか、うんうん、ね、もう間違いないフェンダーの音ですね、それは、うんうん、やっぱりその辺はちゃんと押さえてるよね、うん、すごいいいなぁ、これもやっぱりあの普通のストラットとかはこの頃からもっと高いけど、これはちょっとあの、うん、あのもともとちょっと安いものから、うん、まあ、今もいい感じで、あのテレキャスターもいいけど、はい、これもちょっとテレキャスターっぽいんだけど、もっとなんかなんていうんだろう、枯れた、なんていうんだろう、そうそうそう、可愛らしい、うんうんうん、色がなんともね、ね、ほんとなかなかない、うん、可愛らしい赤だよ、はい、いい感じ、うん、これ女子が弾いてもあね、いや小さいしね、持ちやすいと思う、ね、この赤がなんて、はい、はい、82年のボレット、うん、はい、でもう一本あるけど、はい、これはあのこれが2011年の、うん、あのあのこのテレキャスターの60周年のモデル、うん、あの後ろにもこれ書いてある、うん、あ本当だ、60 years、テレキャスター60 years、 始まりが1948とか1950年ぐらいでしょ、うんうんうん、はい、であのこれもあのこのカバーがオリジナルじゃない、うん、あのこれは後でその、うん、持ってった人がどうしてもこういう雰囲気がいいから、うんうん、あの後でまあでも
ね、はめるだけだから、はい、かっこいいやつ、うん、かっこいいでしょ、はい、これもよかった。バトルキャスターだけはね、もういつまでたっても廃れないよね。ちょっと重たいね、こっち。60周年ということで、2010年前後ですね。11年。あ、11年、はい、うん。おー、太い。しっかりしてるし、そうですね、でもいい音してます、いい音してる。ジェームス・バントンとかね、はい、ロギンス&メシーナの、うん、ー、ジン・メシーナか、はい、今はブリッジね、ブリッジの音ね、はい、ブリッジの音ね、はい、これも音もいい音するよね、はい、絶対に、はい、ものによってはね、ちょっとフロントが出力が下がるのがあるんだけど、はい、これは大丈夫だね、うん、はい、こっちとこっちのバランスがいいというかね、はい、あ、いい、うん、これはいいよ、ね、うん、テレキャスターでこんな手応えがあるの初めてかもしれない、うん、両方うん、このアンプの EQ はもうフラットで、フラットでね、リバーブがちょっとだけあるけど、うん、あとフラットで、まあアンプもいいですね、このアンプもいいですね、これちょっとお高いんですけど、うん、お高いです、もう間違いないよこれ、うん、ギターも魅力的ですが、はい、これはやっぱり、ね、うん、これのおかげもあるよね、このいい音はね、まあ、うん、どんなアンプ、あのギターを突っ込んでもいい音するね、これ。そうですね、まあアコギでも、ジャズギターでも、ね、もう何入れてもうん、素晴らしい、太い音というかね、そうですね、うん、やっぱ、うん、こっちも魅力で、でもこれもいいよ、うん、そうですね、テレキャストのフロントでこんな頼りがいがあるの、初めてかも、うん、こっちからこっちに移った時寂しいあってなんだろう、それがないね、はい、音が変わらない、うん、はい、普通もっとほらこんなでしょあれってなるのが多いけど、綺麗、あー、いいな、気持ちいいね、魅力でやっぱりこのリアの音なんだけど、僕はねこのフロントの音が、すごい丸い感じだ ね、いい音ですね、別のトーン絞ってるわけじゃない、はい、この音、ま
あでも結構テレキャスターでジャズ弾く人も昔からいますね。なんだけどジェフ・ベックも言ってたけど、やっぱりストラトキャスターってあのブリッジがやっぱりスプリングでね、あ、はい、ああいう一枚あの、部品が、はい、これってストレートだから、あ、そうですね、まあ、しっかり止めてるっていうこともあるね、うん、はい、その安心感というか頼りがいのある音というかね、うん、はい、それやっぱ違うよ ね、うんうん、でジャズに向いてるよね、うん、こういう音するのトーン絞ってなんかこうする、ね、うん、そうじゃなくてもうトーン全開でこの音だから、はい、やっぱいいんですよこれ、はい、うん、この結構これ結構ね、あのこだわる方が持ってて、あ、はい、その、はい、うん、その筋の人が、はい、あの元プロの方で、はい、うん、はい、いいやつだと思います、はい、ね、うん、はい、いいチョイスしてますね、うんうん、ありがとうございます。はい、これはいいです。2011年の60周年 60th anniversary のテレキャスターね。それと82年のボレット、うん、これ真っ赤なちょっとなんかあの、うん、お兄なんかちっちゃいのにこっちがお兄さん趣味思考は違うギターだけどどっちも魅力的ですね。そうですね、うん、はい、セットでいかがでしょうか、はい、ね、はい、こっちも割とオールマイティですからね。そうですね、うんうん、意外にねこれ1個だけでも結構いけるから、うんうんうん、でも特にこっちはフロントがね、はい、使えるいい音するので、はい、より幅が広い、うんうん、音楽に対応できて、はい、うん、ということで、はい、僕向けじゃないでしょうか。あ、そうそう買って帰ってください。